ブリリアント・メモリーズ、運命と未来が交差する物語。ザ・ブリリアント・グリーンが奏でた時代を超えた音楽の真実。彼らの音楽は未来を知っていたのか。1997年、未来はすでに始まっていた。ザ・ブリリアント・グリーンのサウンドを司る奥田俊作。彼の正体は未来の技術と記憶を持つ時間旅行者だった。20世紀の機材では再現不可能なサウンドは彼が持ち込んだスマートフォンから生まれていた。その目的はただ一つ、音楽の力で未来を良き方向へ導くこと。これでいい。これで未来の音が現代に届くはずだ。1996年、インターネット黎明期、一人の青年との出会い。奥田はカフェで未来の技術を使い楽曲のミックスをチェックしていた。そこに近づいてきたのが当時まだ無名だった若き日の堀江貴文だった。奥田は彼に未来の音楽制作を見せ、こう語る。インターネットが普及すれば音楽はもっと自由になる。場所に縛られず瞬時に世界中の人とつながることができる。この出会いは後の IT 革命のリーダーに大きなインスピレーションを与えた。バンドの運命を変えた初の日本語詞。当初の歌詞はここから流れ落ちるような世界。しかし奥田は未来で聞いた記憶と違うことに気づく。彼の助言でここから流れていけるような世界へと修正された一節がバンドをスターダムへと押し上げた。これは単なる偶然か、それとも未来への最初の介入だったのか。これじゃあただの歌詞とバックバンドだ。There Will Be Love Thereは愛のある場所の大ヒットはバンドに新たな葛藤を生んだ。テレビ出演が増えるほど川瀬智子だけが注目され、バンドとしてのアイデンティティが揺らぎ始める。日本語詞への抵抗、望まぬ方向性、成功の光が落とす影。暗闇の中に希望という名の花を。バンドのアイデンティティを守るため彼らはあえて暗く内省的な楽曲、冷たい花をリリースする。それは商業主義への静かな抵抗であり、絶望の中から希望を見出そうとする意志の表明だった。この楽曲のヒットが彼らの芸術性を証明した。もし未来が変えられるとしたらお前はどうする？ノストラダムスの不安と希望の光。1999年7月、世界が終わるというノストラダムスの大予言が世間を騒がせていた。ツアー移動中のバスの中から獅子座流星群を眺めながらメンバーは時代の不安を感じていた。その中でリリースされた楽曲、そのスピードでは暗い話題が多かった時代に今を精一杯生きることの象徴となった。未来を知る奥田の静かな自信が楽曲に特別な輝きを与えていた。 IT 革命の再開が愛の星を生んだ。時代は IT 革命の真っ只中。奥田は今やインターネット業界の先頭を走る堀江と再会する。堀江が語る自由と可能性という言葉は新しい楽曲の制作に挑んでいた川瀬智子の心に響いた。その概念は彼女の中で一つのテーマとして結びつき、流れる雲が突然形を変えてしまうように、見つけたはずの答えもすぐに見失うからという歌詞が生まれる。この曲は情報と音楽が枠を超えていく時代の象徴となった。バイマイボーイ、リリース前夜、現れた観察者。1999年12月、奥田のスマートフォンに2チャンネルの匿名メッセージが届く。君と直接話すべき時が来たようだ。差出人は匿名インターネットカルチャーの設計者ひろゆき。喫茶店で会った彼は奥田の秘密を知っているかのように、ただの観察者だよ。君の未来が面白いことになりそうだからね、と告げる。この出会いは未来が持つ光と影を象徴していた。20世紀最後の冬、渋谷の雑踏で2000年 i モードが普及し始め、ジョン・タイターの予言がネットを騒がす。時代の終わりと始まりが交差する中で生まれたエンゼルソングイブの壁。それはデジタルの波が世界を飲み込む未来を知る奥田の継承と、それでも音楽が人の心をつなぐと信じる川瀬の祈りが込められた時代への鎮魂歌だった。祝福か呪いか、
ジョン・タイターが語る未来は奥田が知る未来とは異なっていた。未来は一つじゃないのかもしれない。彼は自問する。未来を知ることは定められた運命をなぞるだけの呪いか、それとも音楽の力でより良い未来をつかむための祝福なのか。その答えはまだ誰にもわからない。第2章、ザ・ブリリアント・グリーンの成功は序章に過ぎなかった。バンドとしての旅は J-POP 史上最も野心的なソロプロジェクトの一つへの土台を築いた。それは川瀬智子の創造性のスペクトルを完全に解き放つものだった。ブリリアント・メモリー、24年後の未来へ続く光の予約。光と影、2つのペルソナ。2001年、川瀬智子はソロプロジェクトトミー・フェブラリーとしてデビュー。それはザ・ブリリアント・グリーンの葛藤から解放されたもう一つの自己表現だった。後にダークなトミー・ヘブンリーも生まれ、彼女は2つの人格を行き来する唯一無二のアーティストとなる。堀江が語ったインターネットの無限の可能性とひろゆきが示した匿名の闇、これは単なる音楽性の変化ではない。来るべきインターネット社会が持つ光と影、その両方を表現する必然的な進化だった。音楽は時を超える。16億回のデジタルエコー、 TikTok が再発見した未来の音。楽曲ロンリー・イン・ゴージャスが TikTok で16億再生を突破。このバイラルヒットが波及効果を生み、トミー・フェブラリー、トミー・ヘブンリーの音楽全体に再評価の機運が広がる。米国のラッパードージャキャットや TWICE のナヨンも影響を公言。これは奥田が堀江と語り合ったデジタルで瞬時に世界中の人とつながる音楽の未来が25年の時を経て現実になった証拠である。2025年アメリカ。25年前に仕掛けられたタイムカプセルが開かれる。イベント名トミー・フェブラリー6ザ・スクリーニング。開催地ニューヨーク、ロサンゼルス。内容トミー・フェブラリー、トミー・ヘブンリー、ザ・ブリリアント・グリーン、3つの名義の25年前のミュージックビデオやライブ映像を公式上映。25年の時を超え、川瀬智子の音楽世界が太平洋を渡りアメリカのスクリーンで再構築される。これはノスタルジーではない、未来からの予言の成就である。必然だった再評価、 Y2K リバイバルが証明した先進性。現在世界中で Y2K、 2000年代初頭のファッション、テクノポップ、アニメ文化がリバイバルしている。トミー・フェブラリーの音楽と映像はこのムーブメントの中で時代を先取りしていたと再評価されている。彼女が作り上げた可愛さと切なさの絶妙なバランスはノスタルジーを感じない。現代の Z 世代にとっても新鮮に響く。アメリカでのイベント完売は単なるブームではなく、彼女の作品が持つ普遍的な魅力と先進性の証明に他ならない。彼女は25年前に未来を描いていた世界が熱狂する理由、その答えはこの物語の中にあった。それは文字通り未来から生まれたサウンドだったからだ。過去の思い出ではない、今も鳴り響く未来の音。歌は時代を超えて人の心に届く。ザ・ブリリアント・グリーンの音楽は世紀末の不安を希望に変え、トミーの音楽は国境と時間を超えて新たな世代を魅了した。奥田が信じた音楽が未来を変える力、それは誰かの人生を照らす小さな灯火となり、確かに世界に届いていた。ブリリアント・メモリーズ、過去に作られ未来の音を宿した物語。未来はまだわからない。